いがござだ。よろしくお願いします。対局開始。醤油図10分ですね。久々にやっていきましょうか。試験美少喋らせてくれない。10分なんでね、ちょっと本気出しちゃおうかな。これはね、同歩同飛車で角取ると、これは問題ないんですよね。で角打つと、まあ桂も取れば銀取れるんでね。でここで垂らすっていうね、手筋があるんですよ。8四飛車垂らす、まあ取ると銀取れるんでね、これはもう作戦勝ちかと。で次と金が厳しい今日このこと。まあこんな感じでね、序盤は飛車先、何て言うんだっけ、別に一歩交換されても問題なスイングという手筋なんで、カクチャン打ってきましたね。その心は、まあ多分歩取ってきて、でその次これ飛車の頭に歩を打とうっていう多分ね、細い作戦だと思うんで打っておきましょう。まあ、畳の囲い、喋らせてくれない。片身の方がこういいし、局面はあとなんかね、金なんか駒欲しいですね。金か銀欲しいんじゃな、銀か金入ればもうほぼ勝てるんじゃないかなと思うんですが、まあ受けときましょうか。まあ、序盤はだいぶ作戦勝ちしてそうなんですけどね。まあ、角がね、ちょっと使い勝手悪くはないんだけど、とりあえず浮いたんだけど、まあ、どうしたものかと。まあ、とりあえず謎に桂馬は跳ねましたけど、この桂跳ねも特に意味はないくんで、まあ、角をパラに、ちょっとまあ難しいですね。まあ、ただこの筆位を抑えてるのは拠点があるのは有利ですね。8四歩。なんか駒欲しいんだよな。どうしたら駒が手に入るか。まあ、とりあえず、圧かけていくか。確信で、ああ、死んでねえな。ああ、どうした、どうしただ。金で、美濃囲い。で、高美濃で殺せるか。高美濃でこの角は、ああ、まだやっつけれないか。まだ無理か。まだ無理だな。7四角と逃げられるんで、なんか駒欲しいんだよな。あ、ちょっとひらめいたかもしれない。くっついて歩つくしょ。で、まあ、どちらも取っても何でもいいんですけど、まあ、多分、まあ、同歩なんですけど、で、桂馬取ると。桂馬取ると次、角に当たるんで、同銀は角取れる。そして、角取る。ほら、で、次、角取れるんで。悪くない。で、どうすんだ、俺。で、これでほら、駒得してるんで。で、これ、歩取られて、で、歩で酔っ払いと思ったら、歩切れ王子してるんで、歩切れ王子してるということは、歩がねえな。拠点作ったのにな。角でかな。角打つか。ナイス角。ああ、なるほどね。銀取ったら飛車取られる。
銀取ったら飛車取られる。銀取ったら飛車取られて取るのかいこれ。取るのかいこれ。取らないのかいこれ。取って飛車取られて、2、3の、どっちなんだいこれ。取るか。取って飛車取られて、2、3の歩取って、桂馬あるんで、桂馬で一手詰めなんですよ。で、さらに飛車に、飛車に、ん?で、馬が当たるよな。この銀を取るのかい?と、取る。で、飛車取られる。取られるでしょ?で、2、3の取る。これで、きつい桂馬で詰めなんですよ、これ。3、3で。だからこれ、飛車、ただなの。ただじゃないか。なんか久々になんか見えた感じがしたわ。気に使ってないのに。これ勝ったろう。ああ。次はもう少し腕。